わーい。ポケモントレーナーのホップが勝負を仕掛けてきた。バイウル、よし任せたぞ。いやいやいや、戦っていたのがスタジアムの試合なんて燃えるぞ。作戦すごい作戦あー、噛み砕く激凛、どこでかますかだな。激凛は混乱しちゃうんだよな。わ観客すげえマジか。のしかかり、すごい作戦、殴る、ただそれだけ。噛み砕く、噛み砕こう。よし先手は取ったぞ。興奮する、やべえ、この大勢がこの2人だけの試合見てる。カビゴン、マイポケになったか。スモー、ヘビーボンバー耐える。あ、うひょー、ナイス。砕こう、よし、あ、しっかり有名人、まあな曲やべえ、そのまま砕こう。あ、回復してきた。自利品か、自利品させろ。よし、オッケー、さて行っちゃう、全員行っちゃう。アーマーガー、木の実は持ってるねえからな。今一つか、噛み砕くしかないのか。よし殴れる、十分殴れる。神曲多いな、多いね。うん、え、ドリルくちばしか。よし、ガチャピン曲がった。バチンウニ、ガチャピさんの手を煩わせるまでもないよな。流星、あ、耐えた。毒好き、急所、急所か。あ、毒はまずい、泣きそう、泣くな。自力で直せる、直せない。残り4、交代、バチンウニか。
チンウニか。ちょっと舐めてるんですけどね。メスキングいけんじゃないのか。厳しい。怖いわ。レンに行こう。毒は耐えるよな。まひか。バチウニ何タイプ？状況確認。バチウニ。電気。電気か。ミストフィールド、デコレーション、仲間作り。複製を同じにする。マシガシャイン。よし、メスキングさん危なかったですね。メスキングダイマックスいっちゃう。よし、ピンチ。違う違う、ここから俺が勝つのが最高なんだよ。インテレオン、同じ水タイプだったらここでメスキングさん交代しても大丈夫なはず。求めてる、みんなが求めてる、お前も求めてる、メスキング行っておいで。最初の町から一緒に来た。お前だけは頼りだ。あ、ここで水技を使っていくと予想。相性がいいからね。メスキングさん耐えて大ハネルをさせてくれるはず。インテレオン、怖い。大アース、あー、いや2分の1、ぬったえたよーった。いけんのか、素早さ勝てんのか、勝てんのか。大ウォールウォールだ相手の攻撃全く受けない。あ、そっか、 OK。 相手の、ダイマックスターンを終了させる。ウォールか。5ターン雨降らせる。これは次のターンガチャッピ出すならきついよな。素早さを下げる。次のターンにかける。メスキングさん素早さを下げるんだ。頼むぞダイマックス。メスキングピチピタン、ピチピチピチピタン。先に行け、跳ねられなかった。手動。メスキング。許さねえ。この因縁はガチャッピで終わらせるのが一番だよな。メスキングの唐揚げ。跳ねたかっただろうに、痛かったよな、辛かったよな。同郷のよしみで、ここはガチャッピさんに任せてもらいやくれませんかね。ハードプラント、いやごめん、こっちドラムアタック。え、抜群になってくれるって分かってたからな。分かっててそのまま通したのか。ガチャッピさん強え。
キョンピーサンキューな、お前がいてくれてよかったぞ。5880円手に入れた。ジムチャレンジをクリアしたポケモントレーナーたちによるセミファイナルトーナメント、勝ったのはキョンピー。ソニアから英雄になれるかもとか言われても正直ピンときてなかったけど、お前ならなんだかとんでもないことをするかもな。おめでとうだぞキョンピに、オノノクスたち、オノノクスたち。キョンピ、クソ、このキョンピが決められないポーズを。感動した。正直に言えば気づくと涙がこぼれていた。同じ街から旅立ち最高のメンバーを揃え、お互いが全てをぶつけ合う勝ちたい気持ち、負けたくない思いを込めた技、あらゆる要素において純粋な試合だった。君たちに推薦状を渡すのを迷っていた。トレーナーがいたとはな、それ兄貴だぞ。だからこそ俺は俺自身とチームメンバー全ての力をチャレンジャーにぶつける。俺の前に立つチャレンジャーがキョンピ、君であることを心から願うぜ。そうだぜキョンピ、大事なのはここからだもんな。とりあえずホテルで体を休めたいぞ。お前にエネルギー補給だ。何か食いに行くとしよう。いいけど兄貴味にこだわないからな。せっかくだからうまいも頼むぜ、高級のやつ。やっぱりチャンピオンしかバチーンと決めらんねえのか、背中を見せないな、やるな。そうそう、くるくる回る必要ないからな。あ、キコミ選手、はい、コメント来ております。ごめんな、変な裏蓋出て。跳ねるが何になるのかなって、あのね、過去作で Z 技っていうのがあって、あのね、あの跳ねるの Z 技っていうのがね、すんげー強かったらしいんですよ。あるかなって思ったの。なかったな。あー、焼肉。あ、確定ですね。ちょっと質問いいですか。チャンピオンダンデさんが推薦なされたのはキョンピさんとホップさんです。ライバルといえるホップ選手に勝った気持ちを教えてください。嬉しい、ピンとこない、たまたまです。謙遜か。嬉しい。なるほど。ではホップ選手に声をかけるとしたら、ありがとう、強かった。さすがライバル。こういうのスピークなさそうだな。ありがとう。さすがライバル。なるほど、ライバルですね。つまりファイナルトーナメントに勝ち抜く自信ありますか。あります。ないですね。あります。もういいだろ、キョンピはくたびれてるの俺のせいで。それにちょいちょい失礼な質問しちゃってるぞ。俺たちさ、兄貴で約束があるんだぞ。悪いけど終わりにしてくれない。ありましたよ、ニュースターの誕生を期待してますからね。ん、トーナメントはまだ続くのか。次ダンデさんじゃないの。有名人って大変だな。え、ここまでの主要キャラ大体倒したけどな。兄、早く来いよ、俺も腹ペコだぞ。あ、道に迷ってるのでは。これ数時間も待ってる。なんでダンデさん一人でここに来るよう言っちゃったんだよ。もう迷ってんじゃん。どんな約束も守る兄貴だ。チャンピオンになったのも俺との約束だったんだぞ。それかっこいい。飯の時間守るぐらい全然余裕だよな。あ、ノイジーの野郎ですね。それだけ触りげるなら試合でもっと全力出せたよね。悪そうな顔と格好でまともなこと言わないでよ。ネツさん、こっちは真面目なの。
見た目で判断してるんじゃお前が勝てないのも納得です。だいたいチャンピオンなロスタワーに行きましたよ。なんでよ。さあよくわかりませんがモノレール乗り場で会いましたよ。ロースタワーに行くため約束の時間に遅れることあなたたちに伝えてほしいと。それいつ聞いたの。え、数時間待たされてから伝言頼まれてもな、伝言来てもな。ロースタワー、姉さん連れたからロースタワーに案内してよ。俺もキョンピもロースタワーの場所知らないし。やれやれ、一言で言うと人使いの荒い兄弟です。確かに、すいません。なんかね、そうですね、ファイナルトーナメントが始まらないと俺も困りますし、何より俺に勝利した君たちは嫌いじゃないですしね。わかりました、エルダンみんなで遊びに行くとしましょうか。あ、それはちょっとめんどくさい。姉さん最高、みんなでガンガン行っちゃうぞ。エルダンで行っちゃうの。迷子のお知らせをします。ダンデさん、ダンデさん、お連れ様が数時間お待ちです。ダンデさんが来る町には迷子センター必須ですね。休めないのね。ねえ、休めないの。ロースタワー行けるんだ。行ってどうすんの、うん、ダンデさん、なんでそんな迷うのって。行くの？あ、ヒョンピとの激しい試合でいろいろくたばれとうのくたびれとうのにエーダンはヒョンピを応援すると決めたんですよ。あ、そうなんだ、嬉しいな。じゃあヒョンピのタオル振りましてね、一緒に手伝ってください。うらら、お、美しい兄弟愛ですが必要はありません。誰、オリーブさんだ。ローズ委員長はチャンピオンと大事な大事な打ち合わせの最中、誰にも邪魔をさせるわけにはいきません。え、ローズタワーには関係者しか行けません。だってモノレールでローズタワーに行くにはキーがいりますもの。つまりローズ委員長がいらっしゃるローズタワーには誰も行けないのです。え、キーは私が選んだリーグスタッフに渡しておきます。だってローズ委員長ちょっとした遊びが好きですもの。普通のリーグスタッフと私のリーグスタッフ、あなた方に見分けられるかしら。私を探し出せますか。あ、どうしてる、いわゆるピンチですね。ですが大丈夫です、キョンピーを俺たちエールダンのエールで助けてやりますよ。まさか手分けして探してくれるんですか。応援しかしてくれねえぞ。最高じゃん、俺はスタジアム前を探すぞ。とりあえずですね、広場まで一緒に行くとしますか。はい、厄介なことになったな。力合わせてロースターに行くとしますかね。ではお遊びとして途中回復なしのリーダー8連戦をしてもらいます。うぎゃー、後半がきしいな。悪いリーグスタッフを見つけ出すとしますとかね。悪いリーグスタッフは微妙なサングラスをかけていました。え、サングラス、ええ、なんか騎士かなと思ったらハンターじゃないのって。放送中か。聞き込みが大事。はい、みんな困ってんな。どうですか、見つかりました。サングラス遠めすぎて分かんないよ。わっ、絶対にこっち向かないマンがいる。キョピ、こいつ怪しいが顔見せてくれねえ。こいつを振り向かせるようなことを、驚くようなこと言ってくれ。ああ、なんだろう、なんだろう。オリーブさんだ、キーは見つけた。あー、オリーブさんだ。あ、なんだって、しまった、振り向いてしまった。逃げられない、じゃあポケモン勝負だ。あん、え、見つけた、マクロコスモス。ん、
オリーブさんがバニー姿で誘惑してるぞ。何？メガネもしてるぞ。何？赤ブチだぞ。何？とはならないんだな。布団が吹っ飛んだって、あー向かないわこっち。3日後にね、月がね落ちてくるよって。オカリナ探さねえと。笑ってんのこれ、彼でいいの。あ、マリーのエールは危険バッチリやけんね。お、ありがとう、助かる、ありがとう。あ、すげー、砕け。あ、鋼っぽいな。噛み砕く。刺した。鋼に効くのは解放者。私も同じこと考えてましたよってどういうことですか。そんか吹っ飛んだ。本当に吹っ飛んでるの、見たいってこと。見たいか。布団が吹っ飛ぶところ、ヒョンピは地味にあのアルミ缶の上にアルミ缶の方が見たいわ。どんなアルミ缶、どれくらいサイズのみかん、どんな風に乗ってるの。ダジャレの中でアルミ缶の上にアルミ缶の方が美しいと思う。お前はがけんなよ、振り向いただろ。ほらキー返して、隠れればキーは渡さなくて済む。え、何がよしなの。なんてすばい、俺にはどこに隠れたのか分かりません。めんどくさい、なんなのよもう。こっち行ったな。え、屋根が吹っ飛んで、やーねー、何のことあるって。さっきの台風ではそんな状況いっぱいあったからな。自分は、あ、 UFO かと思ったって。UFO どこどこって。ポケモンが普通に存在する世界なんだよな。 UFO の1個2個は3個あるだろう。ポケモンに宇宙人ってないの。言うてなんか幽霊っぽいの。あ、幽霊はあるよな。ポケモン世界に、なんかあれかな、ポケモン世界にありえない、なんだろう、 SF なこと。いや、ポケモンが SF だもんな。どこだ、こっちにはいないっぽいな。あ、エイリアンポケモンならいるね。デオキシスか。あれ、それってエイリアンなの、ポケモンなの。ヒロキ、ヒロキならいたけどな。見てない。あ、お、あ、あ、違う。あれ一周したぞ。この人何気に混ざってる。なぜわかった。いや、適当に走ってきたのか。今気づいた。どうでもいい、勝負だ。この人面白いぞ。3人で話してる風に見せてた。クチートクレンボだな。だってこれってあれだろ、何かしらの時間稼ぎされてんだよな今。オリーブさんはなんか怪しいぞ。そういえば今回なんか我々団っぽいやつないもんな。ケイキュミ、エルダンは悪いやつかって微妙だったもんね。平和だったな。世界の滅亡をかけたなんたらはなかったな。イエーイ、マリーさん心強。私の振り向かせチャレンジ2回目ないのか。なかったね。
絶対振り向かねえとか。振り向かせる。はい、サイドチェスト見たいわ。それ筋肉バツンってやって服弾け飛んだら、それ見たいわ。エール団は本当にただの応援団でした。そうね。なんか悪の組織、組織でもなかったですね。本当だよ。ありがとう。強い強い。一瞬一瞬。なんて器用な。気を隠すな森の中、人隠すなら人の中だ。さらにあっち行った。諦め悪いなおい。人の中、人の中だ。こっち行ったな。どこ。人を隠すなら人の中。地味に探しづらいぞ。エール団ってお酒を作る組織じゃないの。エール違いだなそれ。あ、どこだ。人の中、人の中、人の中。建物内はない。人の中ないね。どこだ。いないな。人を隠すな人の中。人混みといえば、いた？あ、違うな。あ、違う。おお。いや、ここはホップが、ホップくんが見張ってるからないか。見つけたって嘘。え？今いたらしい。え？え？巻かれた。見つけた？どこだ？今いたってこと？ちょ、どこだ？見つけた？今日待てよ。見つけたってことこっちだな。でもここはでもホップさんいるわけだし。あ？いや、いねえぜ。いないわ。人を隠すなら人の中。何を探すか探してるのが俺だ。帰っていいよ。エディグサフにはオリーブさんファンクラブを作ってものがいる。 なるほど。みんな好きなんだ。まさか。これはわからなかった。しまった、入れ替え忘れた。
テッシード。シティ内を捜索するエール団は24人。それと3人の冒険者にジムリーダー1人。ハンターから逃げ切れるのか。捕まった。わからんかったわ。人混みの中って言うから何かと思った。やばいな、時間稼がれたな。オッケー。お、まだまだ踊れますかっての。マリー最高、ポケモン踊らすよ。お、かっこいい。よし、キョンピに探させるために結構時間経ってから見つけたって言ったぜって。マジか、じゃあすぐ見つけたんだな。気がつかなかったぜ。人混みだから人を探したわ。やるね、ゆいさん。ジム前を何度か往復しちゃったよ。やるわ。ちなみにマントさん瞬殺だったよって。すぐ勝ったの。言葉に惑わされたわ。あ、で全然人混みじゃないもん。電話内だもん。かくれんぼもダメ、勝負もダメ、逃げるしかない。通り押さえろ。あ、いよいよ追い込まれたようだな。だがオリーブ様に怒られたくないから諦めない。モノレールに乗ってしまえば追いかけられないだろう。エルダンよ、ホップを呼べ。みんなで駅に追い詰めるのです。 OK、 追い詰める。キョンピ、悪いリーグスタッフを追い詰めるとはよくやりましたよ。ご機嫌な君を称えてとびっきりの歌をプレゼントです。しがないシンガーにできることはささやかな歌を歌うことだけ。シンガー、歌で誰かにエールなんて本当か。本当は嘘だよ、無理だよ。歌で誰かを幸せになんて俺には無理だよ、できないよ。なんて後ろ向きな歌なんだ。だけどそれでも歌うよ、ささやかな歌を歌うだけだよ。やーず、ネズさん。あれ、ネズじゃん。なんでストリートライブしてんだ。それならステーションライブだな。もっと近くに行こうぜ。おおお、ネズさんが人を呼び寄せている。出たな、美人秘書大好き軍団。スリスケベな人たちだね。あ、なんだっけ、曲に反応する、いい曲に反応するジグザグマ。おお、キーは奪いました。ロースターまでモノレールできますぜ。おお、ネズさんここで活躍とはやるね。キョンピン、ホープ、今だ、行け、行きやがれこの野郎。ブワー、ハイラル城か、ラスボスの城。こんな大掛かりに遠巻く必要あったの。てっぺんどこが伸びてんだ、雲にかけて見えないぞ。天空闘技場ですか。でどうすんの。エール団のみんな悪いリーグスタッフとバチバチやり合ってるし。だってキョンピどうする。みんな待つ、ゆっくり待とうよ。お腹すいたよ。最悪かも。俺ならエルダーの気持ち無駄できないぞ。マジで ご飯食べるだけだよね。ええ、ご飯待ちしてだけだよ。飯か先に食わない。あんたがローサーの道を作ったんだ。このまつぱり突っ走りんちゃい。それにしても秘書も秘書だよ。委員長に喜んでもらうためモノレールのキーを隠すなんてね。ローズ委員長もチャンピオンを足止めして何を。
考えてるのがよくわからないし。あ、お兄ちゃん、あの頃のスパイクタウンを思い出させる熱狂、納得のライブでしたよ。私アンコールはないのです。ってまだいたんですか。さあお前ら行くのです。俺がエールを送りますよ。お、団長、兄貴は無茶をするとまずいからね。何かあれば戻ってきてね。行こうぜキョンピ。お、戻る戻る。あったら行くよ。ローズタウン。というところで、まあ今日も夜遅い時間ですしね。ネズさんとマリンさんとホップさんには悪いけど、今日はここで乗り込みてえけど、もう夜だよ。ここまでにしましょうか。よー。ごめん、お眠の時間だよ。